毎回突然すぎなんだよ。まあいいじゃん。その決断が正しかったのかはわからない。でも春はきっと変わりたい奴の味方だ。隣に越してきました。おい、春部屋始めました。新出発はハウスメイトで。賃貸には自由がある。ハウスメイト。雪が溶けて川になって流れて行きます。つくしの子が恥ずかしげに顔を出します。もうすぐ春です。若旦那、春一番。